皆さんこんにちは。こんにちは。寒いですね。寒いですね。いつもご覧いただきありがとうございます。今年もよろしくお願いいたします。さて、今回のテーマは耳が聞こえない人の生活です。はい、質問があります。耳の聞こえない人は電話がかけれないと思うんですが、どうやって連絡をしていますか？はい、ファックスやメールなどで連絡をします。また、ピザなどの出前も昔は電話のみだったんですが、現在はスマホのアプリから注文ができるようになって便利になりました。なるほど。耳が聞こえない人にとってもスマホの発達で生活が便利になったんですね。はい、そうなんです。もう一つ質問があります。耳の聞こえない人はドアのチャイムの音が聞こえないと思うんですが、お客さんが来た時にはどうやってわかりますか？はい、その時のための福祉用具があるんです。お知らせランプと言います。30年前はパトランプ型が主流でした。これは読書に集中していたりしたら気づかないこともありそうですね。そうですね。そして現在はフラッシュ型です。これは眩しいですね。すぐにわかりそうです。そうですね。来客だけではなくて、ファックス受信や赤ちゃんの泣き声なども光で教えてくれます。目で見て分かる方法をとっています。でも寝ている時は目が見えていないと思うんですが、はい、そういう時はどうやってわかりますか？はい、そんな時も福祉用具があるんです。こちらです。聴覚障害者用目覚まし時計です。おおこれはすごいですね。飛び跳ねて起きちゃいそうです。はいはい。枕の下に置くんですが、強烈なので一瞬で起きられます。携帯電話のバイブレーションの10倍はあると思います。感覚で知らせるというのは画期的ですね。そうですね。では、ここまでの会話で出てきた単語を手話表現してみましょう。寒い。はい。冬も同じ手話なので、口も動かして表現してください。もう一回やってみましょう。冬。生活。そうです。電話。ファックス。そうです。メール。目覚まし時計。そうです。はい。このように耳が聞こえなくても工夫しながら皆さんと同じように生活をしています。林さん、今回実際に体験してみてどうでしたか？いろいろな福祉用具があることが分かりました。目覚まし時計が振動が強くてびっくりしました。そうですね、びっくりしますよね。まだ他にも便利な福祉用具がありますので、また機会があればご紹介しますね。では次回またお会いしましょう。さようなら。